い、皆さんこんにちは、しなたんです。ということで皆様、新年明けましておめでとうございます。2022年になりました。いやー、早いですよ、時の流れというものは。もう2022年ですよ。私が生まれて22年経ちましたそう、私は2000年生まれなんですね。こう見えて、どう見えてるか分かんないですけど、私は2000年生まれなので、すごく年齢が分かりやすいんですよ。22歳ですもん。早いよー、22歳だって。え、私22歳なんだもん。ま、そんなのはどうでもよくてですね、今日はですね、まあ新年一発目の動画ということで、今年も皆さんによろしくお願いしますという気持ちを込めて、最近あまりやっていなかった質問コーナーをやっていきたいと思います。イエーイ。12月の末に皆さんにインスタで質問募集させていただきまして、質問をいただきました。ありがとうございます。その中からちょっと厳選しまして、今回質問に答えていきたいと思います。よかったらぜひ最後までご覧ください。ではレッツゴー。最近ハマってる食べ物何？2つほどあるんですけど、まず1個目が、前に動画でもちょろっと食べてるところっていうか出したことあると思うんですけど、ベーグルにめちゃくちゃハマってまして、ベーグル&ベーグルかな、なんか店舗があって、ここのベーグルがもうめちゃくちゃ美味しくて、あれにめっちゃハマってます。よく朝食でね食べたりとかしてますね。私パン大好きなんですよ、本当に。でパンってマジで無限に食べれると思ってて、いつもね我慢して1個とかなんですけど、食べたい時は2個とか3個とか一気に食べちゃう時もあります。ちなみにベーグル&ベーグルの私の一番好きなやつは、なんか期間限定だったんですけど、紫芋ホワイトチョコみたいなのが出てて、それがめっちゃ美味しかった。もう多分ねなかったと思うんだよな。定番などでいくと、意外とあれ私好きだな、米粉のベーグルとかもあって、めっちゃもちもちなんですよ。それがもう大好きで、もちもちが大好きなので、だからお餅も大好きなんですけどそれがハマってる食べ物かな。あともう一個が、スナオのアーモンドアイスみたいな、このカップのねやつなんだけど、スナオって糖質とかが抑えられてるアイスがいろんな種類があるんですけど、その中でも私はアーモンド味、アーモンドのやつが一番好き。ナッツのやつが一番、ナッツのやつが一番好きです。1個ほんと80キロカロリーとかなので、食事気をつけてるっていう方で、アイス食べたい、アイス好きっていう方にはおすすめです。しなたんのチャームポイントは、チャームポイントってなんだろうって調べたんですよ、この質問来た時に。その人の魅力的なところとか、引き込まれるところっていう風に書いてあって、これは多分人から言われるところがいいのかなと思ったので、私は結構声とギャップがあるよねっていう風に言われてます。なんか自分で言うのすごい恥ずかしいですけど、まず声は結構昔から私の声すごい好きって言ってくれる友達がいたりとか、あと YouTube でも結構しなたんの声落ち着くんですって言ってくださる方も多くて、そうだから声が一個かなっていうのと、あとギャップっていうのは、見た目すごい怖がられるんですよ。話してみるとそうでもないよねって言われたりとか、インスタとかでもやっぱ写真ってなるとすごいクールぶってますけど、普段そんなクールな性格とかじゃないので、結構ギャップとかもチャームポイントなのかなっていうのは思います。どうですか？ファッションっていつもメイクした後に決めてるの？私はどちらかというと、その日着たい洋服をまず決めてから、それに合ったメイクだったりとかっていう風なことが多いです。部活の予定はたくさんあるけどやる気が出ません。いや、もう部活はですね、本当にこれだけは言っときますけど、マジで全身全霊で楽しんでください。まあなんかもちろん厳しい部活とかもあると思うんですけど、その中でもしっかりと楽しみを見つけてやってください。もうね、この年になると部活というものがないので、仲間でこう高め合って上を目指していくぞみたいなっていうのが、会社とかに入ればあるかもしれないですけど、なかなか本当にないので、部活は本当に楽しんでください。もうやり尽くして全身全霊で本当にそれだけ言いたい。ファッションで気にかけてることありますか？結構私流行り物とかを取り入れるのもすごい好きで、特に海外系の流行り物とかがすごい好きだったりするんですけど、その中でも自分なりのオリジナリティは欲しいなって思ってて、やっぱ流行りってなるとみんながこうトライしてどんどんその流行りが盛り上がっていくと思うんですけど、そうなっていくとすごいこう定番化しちゃうコーディネートがあると思うんです。こういう合わせ方が鉄板ですみたいなのが出てくると思うんですけど、それもそれでもちろん着るし可愛いなって思うんですけど、なんかやっぱ心のどっかでちょっと人と違ったコーディネートがしたいっていう感情が芽生えてきてしまうので、なんか自分なりのそういうポイントだったりとか、ちょっとここを変えてみようかなとかっていうのを結構大事にしたりとかはしてるかな。しなたん、今回のツアーで一番嬉しかった曲は、これはトリプレイさんの話ですね。みんなにもトリプレイさんが好きっていうのは伝えてると思うので、この間のツアーですよね、あの中だったら
やっぱり風に香るかな。トリプル A さんの中で私が一番好きな曲がそもそも風に香る夏の記憶っていう曲なんですけど、あれって割と女子メンバーが主役っていうか、サビが女性のメンバーの歌なので、まあ、1人抜けてしまってなかなかあの曲歌われることはあんまりなかったんですけど、一回 Way of Glory っていうライブで男子メンバーが逆にサビを歌ってっていうアレンジが加わった時があって、その時も私マジかと思ってこの曲聴けるんだと思ったんですよ。本当に私が一番好きな曲だったので嬉しかったんですけど、今回のライブもメンバー全員ではないんですけど、その宇野ちゃんとあったえさんと日高さんでフルではないですけど3人で歌ってくれたのがもう本当に嬉しくて、あれはですね、もう私一番最初と一番最後のライブはもうめちゃくちゃ号泣しました。これはもう聞き納めないとと思って当分聞けないと思うとめちゃくちゃ悲しいので、あれはねマジで聞けてよかったなって思ってます。アベマでこれから作ってみたいお洋服は何ですか？もし来年できたらいいなって思ってるものがあって、ダウンを作りたいなって思ってます。私ダウンめちゃめちゃ好きで、冬になったら絶対着るんですよ。もうすでに何着か持ってたりもするんですけど、自分のこだわり詰め込んだりとかなんかロゴ入れたりとかしてダウン作りたいなっていう風に思ってます。髪の毛ショートにする予定はありますか？この前ほんと切ったんですよ、ついこの間鎖骨ちょい下ぐらいまで切って、今はショートにする予定はないかな。ショートはあんまりしないかも、私やってもボブぐらいですかね。なので今のところ予定はないです。福袋買いますか？福袋はね買いました。しっかりゲットしました。今回もですね、福袋の開封は動画にしようと思っているんですけど、多分次回とその次2個買ったので、次回その次でまた紹介すると思うのでぜひ楽しみにしててください。なんですけどね、私マジでやらかしたんですよ、これに関しては。なんか予約ができるタイミングで予約したんですね、その福袋を。福袋届くじゃないですか、ピンポンって、あ福袋届いたと思って、でなんか宅配の人がめっちゃでっかい段ボールを重そうによいしょよいしょって2個置くんですね。なんで2個なんだろう、めっちゃでかいなと思ってて、まあ私2種類買ったしなと思って、あ別々で送られてきたんだって思ってたんですけど、なんか開けるじゃないですか、1個目開けます、福袋なんと2個入ってます、えみたいな、えもう私これしか買ってないって思うじゃないですか。ってことはもう1個の箱は何ってなるわけですよ。でしかももう1個の箱の方が重たくて、え待って何と思って開けるじゃないですか。そしたらなんとですね、福袋がまた4つ入ってたんですよ。いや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 、おいおいおいって感じじゃないですか。4つと思ってマジで思考停止して、待って待って待って、私え福袋こんな買ったっけと思って、2種類の福袋が2個ずつ入ってたんですよ、その段ボールの中に。いやなんでこんな買ってんの私と思って、でマジで覚えないんですよ、本当に1個ずつしか買った覚えなくって、でなんか購入履歴見たら4つ頼んでるんですよね。マジであれは意味わかんなかった。で連絡もしたんですけど、福袋だから返品できませんって言われてしまって、マジで悲しいんだよな。だから私今年福袋6個買いました、もうマジで最悪しかも同じ福袋3つずつあるし意味わかんないですよね。本当にそれはマジで悩ましたね。でもどうしようかまだ決まってない、悲しい事件が起きました。クリスマスプレゼント自分に何か買いましたか？物は買ってないんですけど、私イブとクリスマス当日予定ないって前話したじゃないですか。でもうどうしようと思って、なんかもうだったら自分投資しようかなと思ったんですね、今年何も用意してないし自分に。そうだから前に1回やったボトックスをまたやってきました、イブに。ボトックス結構良かったたんですよね、私的に。なんか顔もシュッてしたねって言われることが増えたし、やっぱ自分自身でもすごい効果を感じてたので。でボトックスがだいたい3ヶ月から4ヶ月ぐらいに1回やるといいっていう風に言われてるので、3ヶ月も経ったのでそろそろかなと思ってやりに行きました。あとそのついでに医療配布もね初めてやってきました。エステ配布はやったことあるんですけど、やっぱ医療の方が威力が強くて結構ね痛かったです。もうなんか針でガガガガッ刺されてるような感じの痛みがありました。配布も1ヶ月ぐらいで効果が出てくるらしいので楽しみだなっていう感じです。今のやりたいこと夢は何ですか？これはですね、前にもちょろっと動画で話したんですけど、今すぐもう直近でやりたいっていう感じではないんですが、コスメを作りたいなっていう風に思ってます。結構お声もいただくことが多くてですね、コスメとかカラコンとかかな、私のねもう好きを詰め込んだコスメいつか作りたいなって思ってます。今年トレンドになりそうな服は、トレンドってなんかぶっちゃけそこまでコロコロ
コロコロ変わらないじゃないですか。割と2、3年ぐらいはずっとトレンド続いたりすると思うんですけど、私が今年一番注目してるのはリバイバルで2000年代ぐらいのお洋服にめちゃくちゃ自分自身も今ハマってて、で結構実際にまあトレンドになってきたりとかもしてるんですけど、2000年代ぐらいのファッションは多分来るだろうなって思ってます。あとはまあ去年に引き続きスウェット系とかもまだ流行るんだろうなって思うし、あとはちょっとスポーティー要素が足されたようなものとかをあえてドレスアップして着るとか、ちょっと女の子っぽさを足して着るとか、なんかそういうのも流行るんじゃないかなって思ってます。おしゃれになる一番の近道は投資ですかね。いやそんなことないんじゃないですかね。まあもしかしたらそう思う方もいるかもしれないですけど、今なんかもう本当にありふれてるじゃないですか、情報が。この YouTube だって別にまあ無料で見れるわけで、でいろんな方がファッションについていろいろと投稿していたりとかもするし、その中から自分に合ったものを抜粋していくっていうのはちょっと難しいかもしれないですけど、間違いなくそういった情報でこういうファッションがあるんだとか、なんかこういうファッション私好きだなとかっていうの見つかると思うので、自己投資もそうだと思いますけど、そういった情報とかをうまく活用していけばもっともっとおしゃれになれるんじゃないかなとは思います。恋愛してますか？恋愛してないです。この質問もね何件かありましたね。なんだろう、私恋愛してるように見えたのかな。全然そんなことないですよ。この前もクリボッチ動画あげましたけど、もう相変わらずな感じです。わかんないです、もしかしたら明日からあるかもしれないですけど、今のところマジで1ミリもないです。家族の身長は何センチですか？高校生になっても身長は伸びましたか？今年もシャナタンアベンマーに幸あれ。ありがとうございます、優しい。家族の身長はですね、これはもう話したことなかったですね。そういえばお父さんが179とかだったかな、180ないぐらいだった気がします。でお母さんが153とかだった気がする。ちっちゃめです。てかお母さんから私出てきたと思えないですよね、ほんと。それにびっくりする。で私3姉妹なんですけど、真ん中でお姉ちゃんが155とかだった気がする。で妹が確か158とか、そのないかな、6とかかな、160はなかった気がします。確かそんな感じです。あ、で高校生になっても身長伸びましたか？んー、どうだったかな、ちょっと伸びたような気がしますけど、私が一番身長伸びたのは多分小学校かな。幅で言うと伸び幅、伸びしろ。幅で言うと多分小学校が一番伸びた気がする。高学年とかそのぐらい。ミクサ時代から応援してます。活動を続けてきてよかったと一番思った瞬間は。ありがとうございます。ミクサ時代だともう何年前ですか？ 8 年とか、それは言い過ぎたか。6、7年前ぐらいですかね。すごいな、ありがとうございます。本当に活動を続けてきてよかったと一番思った瞬間。一番か、なんだろう、なんかもう派生していく感じなんですけど、その良かったことから、もちろんですよ、もちろんそのみんなから日々いただくコメントとかで、シナタンのおかげでファッションが好きになりましたとか、シナタンいつも参考にしてますとか、シナタンのおかげで仕事を勉強頑張れてますとか、なんかそういうコメントも本当にもうその度その度に嬉しいんですけど、やっぱり私がずっと夢だったアパレルブランドを立ち上げられた時はすごいやってきてよかったなって思いました。昔から結構アパレルにすごく興味があって、いずれはアパレルに関する仕事をしたいなっていうふうにふわっと思ってたんですけど、まあ、それがどんどん自分のブランドを持ちたいなとか、自分の好きなお洋服に囲まれたいなっていう思いがあったんですけど、それと同時にこういう活動をしていきたいなっていうのがあって、でまあなんかこう成り行きでって言ったらあれですけど、こういう活動をしていく中で YouTube とかでもそういったファッションをみんなに発信できたりとかするのがすごい楽しくて、こういう形もあるんだっていうふうにも思ってたんですけど、そんな中で応援してくれる方がどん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 と増えてきて、でそのタイミングでちょうどアパレルブランドをやってみないですかってお声掛けをいただいた時はもうめちゃくちゃ嬉しかったです。あ、こういうこともあるんだっていう、いろいろとファッションについて勉強してっていう道もあると思うんですけど、そうじゃなくってもこういう道からも自分のブランドを立ち上げられたりするんだっていうのがあって、その分なんか努力をしなきゃいけないこともたくさんあると思うんですが、その瞬間はすごく嬉しかったですね。実際に形になってみんなの手に届いて、でそういったみんなから嬉しいお言葉、ひなたの作るお洋服大好きですとかって言ってもらえると、もう本当になんて幸せなんだっていつも感じるので、その瞬間が私はすごく嬉しかったかな。好きなブランド、やっぱり自分のブランドアベンモアが好きですね。自分の好きなお洋服作ってるのでもちろんなんですけど、あとはもう永遠買い続けるだろうって思ってるザラ。あとは H&M とかもすごく好きですし、そういった海外系のブランドがすごく好きなんですけど、最近で言うとなんかすごいこういっぱい買えてるとかいっぱい集められてるっていうわけではないんですけど、最近見ててすごい可
愛いって思ったブランドはディーゼルがめちゃくちゃ可愛いなって思いました。さっきトレンドの話もしたんですけど、今結構自分のモチベ的にも2000年代のファッションがすごい気になってるって話したと思うんですけど、その2000年代ファッションが結構ディーゼルでは多いかなっていう風に思っているので、改めて見てみてディーゼルはやっぱ可愛いなって思って、この前もねちょっとお買い物しました。ちなたんって怒って爆発することありますか？あります、全然。さっきなんかギャップの話しましたけど、見た目は怖そうだけど話してみると意外となんかこんな感じで、ちなたんってよく怒らなそうだよねとかも言われるんですけど、全然あります。私まず怒ると段階的にはまず態度にめっちゃ出るんですよ。めっちゃ態度で出てマジで喋らなくなったりとかするので、もう一発で相手に伝わる感じですねで本当にもうイライラがマックスになった時は人にこうバーってめっちゃ怒鳴ったりはしないですけど、ね、私これめっちゃなんかヤバいやつだと思われそうであんまり言いたくないんですけど、本当にヤバい時、もうマジで本当最悪ってなった時は一人のことをまず確認して、まあ、お家とかかなマジで大声でうわーって叫びますいやマジで本当これ言いたくない、あんまりなんかイメージが大丈夫かなヤバいやつ、ヤバいやつだけど別にそんなヤバいやつではないですえ、ないかな、みんなも。やっぱ大声出すとね、ストレス発散できる気がするんだよな。その瞬間はもうマジで爆発して、うわーとか言いますけど。めっちゃハブリしてた。ごめんなさい。めっちゃハブリしてた。そう、ちょっと数分経ってから、ふと我に返った時に、うわ、私やばと思う時はあります。だから全然爆発することありますね。人に迷惑かけない程度で爆発します。ひなたんのリラックス方法を知りたい。なんかマッサージに行ったりとかすることが多いかな。割と自分、投資というか美容とかがすごい結構興味あって好きなので、なんか針に行ったりとか、あと最近行けてなくてめっちゃ行きたいんですけど、脳洗浄とか。脳洗浄マジで気持ちいいんですよ。ヘッドスパみたいな感じなんですけど、脳洗浄もすごいリラックスできるなって思うし、そんな感じかな。かくれんぼと缶切りと花一門目どれ派ですか？懐かしすぎる。かくれんぼと缶切り、缶切りはあんま私やってこなかったけど、この中だったら私絶対花一もめ派です。まずかくれんぼは、隠れるの私すごい好きじゃなくって、だったら鬼をやりたい方ですね。で、ここハラハラするのがすごい苦手で結構。鬼ごっことかもどちらかというと鬼になりたいタイプ。花一もめの好きな理由は、やっぱもう平和じゃないですか、あれってもう。かーって嬉しい花一もめ。負けて悔しいみたいな、めっちゃ可愛いじゃないですかあれ花一もめすごい好きなんですけど、花一もめの中でも一番好きな瞬間は、欲しい子のキャッチフレーズみたいなのを考える時が一番好き可愛い可愛いなんとかちゃんが欲しいみたいな、足が速いなんとかくんが欲しいみたいな、あのフレーズをみんなで考える時がめちゃくちゃ好きLINE は結構塩対応派ですか？私 LINE とか、なんか文章とか、自分が相手からなんかこう、絵文字がない状態で送られてくるとすごい、と思っちゃう派なので、私は絵文字とかめっちゃつけるので、多分 LINE は塩対応じゃないですね。え、塩対応に見えるのかな？どうなんだろう？あとね、これはね、多分誰しもが通ったことあるんじゃないかなと思うんですけど、なんかタイムラインで、これやりますみたいな。名前、第一印象はとか、なんかあるじゃないですか、そういうの。一時期流行ったんですよ、中学校の時に。その時に私、誰かがメールが可愛い人はみたいな感じで今思えばメール可愛いって何って思いますけど、メール可愛い人みたいな感じのところに私を書いてくれたことがあって、そう、それくらい私は LINE はこだわってますっていう話でしたメール可愛い賞受賞歴もあります。いつもつけてるグレーのマスクはどこのやつですか？これですよね、この KF94 マスク。これめっちゃ質問くるんですけど、普通に9点のどっかのショップで買いました。好きな色の組み合わせは？これね、結構何種類かあったりとかするんですけど、最近私の中で個人的なブームとして着てるのは、グレーとネイビーの組み合わせがめちゃくちゃ好きです。まあ、グレーとブルーとかかな。シナタンはどうやって自分に合ってるメイクやファッションを見つけましたか？なんだろう、それこそいろんなファッションの情報、メイクの情報を見たりとかかな。なんか雑誌とかが一番わかりやすいかなと思うんですけど、雑誌って結構こう系統分かれてたりするじゃないですか。その中で、この雑誌の雰囲気好きだなとか、こういったファッション私好きだなとかっていうので見つけていったかな。あとはまあ自分に似合うってなると、まあいろいろ試してみるっていうのがやっぱ一番大きいと思います。ファッションのコーデ組とかでもそうですけど、実は頭で考えてるだけで自分が着てみたりとかすると全然印象変わって見えたりとかする時あるじゃないですか。これとこれどうなんだろうって思って着てみると意外と可愛かったりとか、なんかそういうのもあると思ってて、実際にこうやっぱやってみないと分かんないと思うので、とにかくいろんなものにトライしてみるっていうのが私は
個人的には一番いい方法なんじゃないかなって思います。今で言うと骨格とかなんかパーソナルカラーとかいろいろありますけど、私個人的に骨格とかパーソナルカラーとかどっちかっていうと反対派、断固反対って感じではないですけど、どうなのかなっていうのが思ってて、それによっても見つけやすくなったりとかもするかもしれないんですけど、なんかこうどうしてもその概念にとらわれちゃうかなっていうのがあって、もちろんね自分のを知って本当に参考程度にしてますよっていう方もいると思うんですけど、私はどっちかっていうとそれを調べちゃうとなんかもう勝手に決めつけで、あじゃあ私はこれは似合わないんだとかっていう風になっちゃうかなっていう気がするので、あんまりそういったのは見ないようにしてますかね。だから骨格とかねパーソナルカラーの質問いただくことあるんですけど、いつも答えられてないのは私はあんまりそういうのはやりたくないなっていう風に思ってるので、いつも答えられてないです、すいません。次にしたいと思ってる髪色はこれね、私今すごいハイトーン続けてるじゃないですか。でハイトーン結構好評で私もすごい気に入ってるんですけど、もう去年の3月頃からハイトーンにしているので、そろそろちょっと変えようかなって思い始めてきました。本当についつい最近までずっとハイトーン続けようと思って、やっぱもったいないじゃないですか、こんだけしっかり明るくしちゃうと。これからまた色入れたりとかして、またもしハイトーンにしたいってなった時にまたブリーチしなきゃいけないってな考えると、なんかもったいない気がして染められなかったんですけど、ほんとつい最近、終わったつい最近から、いやでもなーと思って、そろそろなんかイメチェンしようかなって、ちょっと飽きてきた気もするしなと思って。で私次やりたい髪色があって、前もねやったんですけど、ハイライトをやりたいなって思ってます。確か一昨年の冬ぐらいかな、ハイライトすごいガーって入れてた時期があって、その時も自分的に気に入ってたので、またその髪色やりたいなっていう風に思ってます。新年目標にしたいことを漢字一文字で字です。これはね本当にいろんな意味があって、まあ自分の字じゃないですか、まあ、なので自分を持つみたいなことなんですけど、まあそう自分を持つだったりとか、大人になってどんどんと自分に責任が出てくる時があるんですね。なのでこう自分の意見をしっかり言えるようになりとか、なんかこうやっぱ自分で自分自身苦しめたって何の意味もないと思うので、自分を一番持ってあげて大切にしてあげるとか、あとは自分に自信を持つだったりとか、あとは自分でいろいろとなんかできるようになる、まあ、これは全てのことに対してっていうことではないですけど、人に頼るだけだったらいくらでもできるとは思うんですが、頼りすぎた時、頼って生きていくと将来とか人と差ができてしまうんじゃないかなっていう気がしてて、まあ、ある程度頼ることだったりとかっていうのは必要だと思うんですけど、なんかもう少し自分でできることを増やしていきたいなっていうふうには思ってます。まあ、もちろん周りの環境もしっかりと見つつ、でも自分も大切にしてあげるっていうのが私の目標かな。はい、というわけで質問コーナー以上で終わりたいと思います。ありがとうございました、たくさん。いや本当にもう2022年になりましたが、皆様今年も素敵な1年になることを願っております。まだまだ先が見えなかったりとかもすることもあるかもしれないですけど、時にはゆっくり休みながら前向きに頑張っていきましょう。はい、ということで皆様改めまして、今年も1年よろしくお願いいたします。そしてたくさんの質問ありがとうございました。はい、というわけで最後まで見てくれてありがとうございました。よかったら高評価とチャンネル登録と通知ボタンもぜひ使ってみてください。ではバイバーイ、今年もよろしくお願いします。